はい、どうもです。おやじでございます。ダイソーに行ってね、ちょっとまあ車中生活に必要そうなものをちょっと購入してきたんで紹介したいと思います。よろしくお願いします。まずはね、こちらですね。ほい、デザインアルミサンシェードってことでね、スタンダードサイズ、フロント側につけるやつですね。カーテンはね、一応ねするつもりなんですけど、まあ、向こう側ね見えちゃうとちょっと恥ずかしいんでね、向こうにもまあ日陰と、まあ、日のね遮断をねするのにちょっと購入してきました。こちらの方を後でつけたいと思います。続きましてこちらでございます。 EVA ランチョンマット木目調ってことでね、まあ車中泊増えると思うんですけど、まあね、こういうボックスにね乗っけて、ちょっとしたテーブル代わりにしてね、これだと白飛びしちゃうんでね、見た目もいいですしね、ちょっと購入してきました。続きましてね、まあ暑いですよね、夏、これから夏で、まあなかなかねエアコンかけっぱなしっていうわけにもいかないんで、まあ、少しでも中をねちょっと涼しく、気持ちからね涼しくしていこうということで、こんなものをね買ってみました。よいしょ、それがこちらでございます。特製、はい、氷でございます。あ、飛んでた今日は風があるからちょっと撮影しやすいと思ったんだけど、布壁掛けってやつのね、もう風で全部じゃない、お店のインテリアにっていうことでね、これをねこの間カーテンレールというか、あそこにつっかえ棒したんでね、あそこにかけてね、少しでも涼しさをね出そうかなと思っております。で、あ、今日網戸持ってくるの忘れたな。まあ涼しさつながりなんですけど、風鈴、金魚、花火、朝顔とね3色から選べるんですけども、私選んだのはね、まあ開けますけど真ん中のね朝顔柄を選びました。これもね、あの棒でもフックでもかけてね、涼しさをちょっとねやろうかななんて思っております。で、あ、もう一個あんだ。で、今網戸忘れたっていうところがこれなんですけど、強力マグネットね、はい、買ってきました。25個入り。先日言ったね、網戸の網をドアに挟んで、で、このドア部分でね、これをくっつけちゃうと。で、網戸を固定しちゃおうという、そういう作戦でございますね。はい。で、今日やる作業っていうのはね、この会社から段ボール板をね、もらってきました。これでどうするのかっていうと、窓にね、段ボール板をはめ込んで、目隠しにしようかなと。まあ、食事とかね、まあ、寝るときにね、外から見られないように目隠しをしようということで持ってきました。先ほどちょっと測ってみたんですけど、若干ね、ちょっとサイズがちっちゃいんでね、まあ、そこを後でどうするか考えて、とりあえずセッティングしてやっていきたいと思います。はい、ということでね、ちょっとね、サイズを測りますね。ちょっと測ったんですけど忘れちゃったんで、これね、メジャーでこっちかな、こう当てといて下で溜めて入れ込むと、この方がいいか。380ぐらいですね、縦がね。まあ380、390から調節していこうかな。380ぐらいかな。で、こう横のね、一番長い部分があるんですけど、ここがね、まあ大体700ぐらいですね。はい。で、じゃあこのね、ダンボールの板なんですけど、まあ、380の
700ってことなんで、この長さがね615、665ってことなんで、横幅の方が長いから、縦目はここでね切って、横はちょっとね足りないんですけど、うん、そうやっていこうと思います。ちょっとね、肝心なことを忘れていたんですけど、書くものを置いてきちゃった。カッターとかはねちゃんと持ってきたのよ。カッターとさ、だからメジャーもさ会社から持ってきたし、まあ、ハサミは今置いてあったんですけど、書くものを忘れちゃったんで、これの加工はちょっとね後にして、先ほど買ってきたものをねちょっと取り付けてみたいと思います。ちょっとねつけてみたんですけど、まあ、見てわかる通りね、サイズがでかすぎた。この間の後ろにつけたやつがサイズがぴったりだから測らないできちゃったわ。まあつかないことはないんですけど、まあフロント行くとこんな感じですよ。ちょうどね車検のシールがあって、ギリギリでね貼れないっていう部分もあるんですよ。ちょっと裏側もね貼れるかちょっとね試してみたいと思います。はい、ってことでね、裏はこんな感じでしたね。ちょっとここ出ちゃってますけど、目隠しにならないことはないな。やっぱりサイズ感がただちょっとでかいんで、ちょっと微妙な感じではあるんですけど、形にとらわれなければね、まあ表側もいいですけどね、全く使えないってことはないかなというような印象ありました。もうサイズ感はね、きっちり測っていくべきですけど、やっぱり古い車だとね、今はやっぱり新しい車に合わせたサイズ感っていうのを切り出してるんで、なかなかね、合うものがないっていうのが、まあ探せばもちろん出てくるんでしょうけどもね、少なくなってるっていうのが現状ではないかなというふうに感じております。はい、そしたらこのね、氷さんをね、つけていきたいと思います。ちょっとカスタマイズしたのがわかるでしょうか。要はね、このつっかえ棒だけだと落ちてしまうので、フックを引っ掛けて、ここにはめ込んでる形。で、直線で取れてないんで、この滑り止めのやつをね、厚みを挟んで、滑り止め効果と隙間をなくすっていう効果を狙ってね、両端につけております。一応ね、これ、このままね、車の振動とかの耐久テストとしてね、振動で取れないかっていうのをやってますとね、そんな取れないです。ちょっとずつね、これが緩んできてるっていうのはあるんですけど、まあ、定期的にね、ちょっとここ調節してあげるだけで、治るかなっていうような、そんなようなね、感じなんで、まあ、悪くはないんでしょう。悪くはないと思います。はい、ってことでね、まあ、仮置きではございますけど、まあ、こんな感じですね。ここある程度ね、しっかり後で固定してあげないとダメかなっていう感じですけど、このね、ナビシートを倒すことによって、これはね、ちょっとね、枕としても使えるんで、ちょっと布かなんかかぶせてるとちょうどいいんですよね。そうすると、この氷ののれん的なのが降りても、下をね、引きずることなくね、風でなびくと。とりあえず、これも仮置きなんですけど、ここがね、角度が鋭角じゃないんで、ここをペンチかなんかで詰めちゃうか、一緒にね、ここで固定しちゃおうかなと思ってますけども、綺麗だね。先っちょにもね、これがついてるんで、風を拾ってね。いいんじゃないですか。夏な感じしてきますよね。なんかほら、かき氷とか冷やし中華とか食べたくなりますね。で、もう一つね、変更点があるとすると、このね、敷いてるもの、実はこれ家からね、また持ってきまして、1枚、2枚、2枚ね。で、3枚とね、3枚も敷いてるんで、厚み的にはこのぐらいの厚さありますね。
1センチ、2センチはないか。1.5ぐらいかな。で、直線をね、まっすぐを取るために、さらにこの、布団掛けじゃないんですけど、ちょっと厚みのあるね、冬用のやつもね、うまく、綺麗にフラットになるように敷いてるんで、かなりね、寝心地は良くなっております。とりあえず、この後はその、まあ、磁石をね、これを買ってるんで、網戸の取り付けと、あとはまあ、この段ボールのね、本当はプラダンをやろうと思ったんですけど、とりあえずお試しなんでね、段ボール板もらってきたんで、これでまあ目隠ししていこうかなと思ってます。で、フロントガラスのね、シートなんですけど、なんだかんだ結構ね、表側の黒い部分が熱をね、しっかり受け取って遮断してる感じはあるんでね、比較的涼しいかなっていうような印象を受けております。はい、とりあえず今回はこんな感じです。またね、後日いろいろ100均ショップで買ったりだとか、まあ、ちょっとしたカスタマイズ、これもちょっと雑っちゃ雑なんでね、もう少し綺麗に整えればいいなぁなんて思っております。で、ナビシールなんかもね、ちょっと布かけたりなんかしてね、もう少し見栄えよくできればなぁなんて思っております。はい、ということで、ご視聴ありがとうございました。それではまた。バイバイ。